まさ、僕たちも。うち、今でも信じられないよ。だよな。世界を一つ。あいつ、サキを助けられ、すげえ気に病んでてさ。俺、サキがどんな気持ちで手を離したか。そういう、お互いを思い合ってるからすれ違うみたいな。そんな状況が苦しくて、やっぱサキを失ったか。結局。葵さんは人間も獣もみんな一つになってそう言ってたよね。俺たちいつも勝手ばっかりして葵さんに怒られてたからな。本当はそういうの。俺はそう、確かに葵は協調性に固執するところもあったが、ミノルたちを僕もそう思うよ。葵はいつも僕らを心配して、うん、それに今だって僕らや世界のことを心配。そう言われりゃそうなのかもな。選ぼうとしてる道が過激なだけなのよね。だが葵の導き出した答えを肯定することもこれできない。いや、するわけにはいかない。もちろんだよ。何としてでも葵さんを止めないと。うん、みんなで葵のところに。で、あ、アグモン？まさか、今。そういや、俺も葵さんを探しま。さすっか。腹が減ってちゃ。そんな時間は。と、元より教授。みんな空腹だろうと思ってね。うわっ、え、いつ。実を言うと、君たちが葵くんを、私も何かできないかと。そうだったんですか。私は君たちを頼ってばかりだからね。せめてこれくらいのことはしたかったんだ。葵くんの料理には到底及ばないが、とにかく。よし、みんなとっとと。いや、とっととって、最後の食事なんだしゆっくりって、そっか。ミュウ、お前は育ち盛りだからな。ちょっと、そんなこと言って苦手なおかずこっちに。次はいつ食えるかわかんねえだろ。できるだけ。だったら、なおさらを戦いの途中でスタミナが切れたらどうすんの？頼りに。それって…うわ…いただきます。やり過ごそうとしたのによ。たくまさんって。すまない、味付けに重大なミスをしていたようだ。教授、春は案外打たれ弱いということを忘れていたな。いや、ちょっとびっくりしたけど、ごめんなさい。ある意味、しかし刺激的な味じゃわい。ご飯まずい。でも残さない。葵さんなら
そうだな。むしろ食べさせてみたかったな。まったく、こんな時に。葵さんだったら。で、その後こっそり味付けを整え直したりしてな。葵さんの言う世界を救うって、最終的には。そうだ、この世界を支配。俺さ、ちょっと葵さんが奴を倒してくれたら。いや、彼女が主を倒した場合。それに今の葵には。全てを破壊するつもりじゃ。そんな、ここには遊園地から連れてきた小さい子。あいつらの寝顔、葵さんに見せてやりてえよ。あのね。そうね、今。そんな簡単に。今の葵が相手では、むしろ破壊行為。この世界をぶっ壊して何もかもを一つにすることが。僕は葵が世界を壊しちゃうのは見たくない。僕は僕のまま。僕も。よし、やめやめ、とにかく食おうぜ。腹が減っては戦ができんってね。ほらミュウ、食え、もっと食え。お兄ちゃん。あ、っていうか食べてたらおいし。言われてみたら確かにそう。
邪魔をしないでちょうだい。任せておけ。行くぞ。誰から私に奪われたの？私の手番です。僕の番だな。おー、グレイモン。今は素直に喜ぼう。いや、タクマ、え、最後はお兄ちゃん。おい、早まってはいけないよカイト君。だからだよ、俺以外誰も。待って、まだ届アオイが。その時は私もカイト。ありがとう。葵さん、今ならまだ間に合う。今その力があればミユキを、それにきっと葵さんを元に戻すことだって。私たち、やっぱりまだ諦め…カイト、ダメだ。でもタクマ、葵…ええ、そうよ。だって正しいのは私。今までずっと正しくないことを許してきたから、ここであなたたちを許せば、私はまたそれを止めようとしているの。葵さん、こんなの。勝手にサキさんの心を語らないで。おめおめ生き残ったあなたたちに、サキさんの気持ちが。それができるのは、タクマ、もういいだ。勝手な言い分ね。苦しみから解放させてくれると全員私。葵、いいな、タクマ。安心しろ、アオイ。元の…それどころじゃ…タクマ、レナモン…レナモンが…消えていく…これはまさか…まさか消滅…バカな、レナモンが一人で…じゃあな…レナモンが消え…姉さん…嘘…せめてもう一度だけ、私の大切な、レナモン。葵、さあどうかしら。でもいずれはこうな…この…でも、安心して…助けるって…みゆきちゃんの持っているものす…そして、私が目指す…
あら、早くもお目覚めという。待ちやがれ、どこへ行くつもりだ。一足先に主の元へ向かわせてもらうわね。ここは、タクマ、よかった。ミノル、どうやらここが最後の関門のようだが、予定外なのは。え、あれは、私が理想の世界を作る。左遷。しまった。おいそ、そんな。どうもこうもね。こう、しかし姉さんも消えてしまった今、ここは退避することも。逃げるってことじゃなくてよ。カイトの言う通りだ。ああ、どうせに。だったら。幸い、主はまだ俺たちの存在。ああ。葵さん。きっと。うん。だから、主はまだ僕らの存在に気づいてなかったよね。俺に任せておけ。またいつでも相手になろう。
そこまでの手応えがない。主が急に苦しみだしたような。あんな、あほら、主の子、おい、まさか。葵君に利用されたこと。さて、おは、これで全てを一つにできる。たくま見て。これはみゆきが歌った時と同じ。これ元の世界。帰りたければ。え、だって変わらない。ええ、そう、フーレたちの壁画を見た。この世界だったら元通りに戻してあげるべきでしょ。そう、私がしようとしていること全て一つになれば、もう誰も争わない。それは、ほら、みんなもあなたたちのことを呼んでいるわ。おい、三人の声、僕にも、確かに。え？葵さんは、このうめき声に気づかないの？ただただ苦しくて、声。うめき声？そんなはずないじゃない。その勘違いに今から気づかせて。このまま元の世界に返してあげてもよかったけど、たくまくんだ。そう、みんな、くそ、タクマ、下手ってるわけにはいっ、うん、アグモン、みんな、当たり前だ。邪魔をしないでちょうだい。行け、勝利の歌声。
く、むく。葵さん。あれ、おかしいな。もしかして私、また。うん。気づいてくれた。変ね。もう、間違えない。間違えねえ人間なんて、いねえよ。俺だって、散々間違え、その度に、お前のことだって。私はただ自分なのに、みんな迷惑なら俺らの方がかけてきたから、だから葵さんが俺らに、お願い、寝たりしてあげたいこと。葵さん、消えちゃった。くそ、葵さん。結局我々は姉さんも葵くんも助けることができなかった。葵さんは本当に間違ってたのかな。タクマ、タクマ、アグモン、あれ見て、まだまだ。葵さんが開けた扉が広がり続けてる。おい、どうなってんだ。葵が消えたってのにこいつは消えないのかい。このまま広がったらどうなっちゃうの。わからない。おそらく世界、ちょっと待ってくれよ。じゃああっちの世界も変わっ、そうなるだろうな。葵さんが言っていた元々の形に戻るんですか。ある意味ではそうだ。しかし正しい方法ではない。俺たちはどうなるの。憶測だが、君たちのような獣、それってけどよ、人間たちの、きっと多くの人がその力に、僕らと同じ仲間は、なら僕らは元の世界に、その混乱で苦しむ人を一人でも多く救えるように、少しでも世界を救う手立てを考えよう。葵さんやみゆきのためにも、この世界で生きてきた何より、僕らの帰りを待つ家族。くそ、まだやることがあんのか。でも俺らがやるしかない。うん、そうだね、うちらがやるしか。うん、アグモン。うん、もちろんだよ。当然のことだ。俺たちパート、ミュウを一人になんかできないわ。ありがとう。待ってくれ、私はこの教授。どうしてだよ。ああ、私はそれだけではない。レナモンのコットに書く、その弔いをするためにも、彼女がすごい。それに私はこの世界に残る姉さんの痕跡。本当に姉さんがいなくても、もはや扉が閉じる様子はない。だから私のことは気にしないでいい。タクマ、こうしている間にも扉さあ。はい、これで元の世界には戻れる。それを確かめに行こうぜ。そして
俺たちに何ができるのか考えるんだ。やることはまだまだい。そうだね、きっとたくさんある。大丈夫だぞ。ありがとう。それじゃあ。皮肉なことに、正気を失っていた青い巨大なゲートでつながった。こっ計らずも破壊から免れ、世界の維持にまるで最初から一つの世界で。しかし、獣神、いや、モンスター、人類が心の準備をする余裕もなかった。それは、善人も悪人も関係なく等しく降りかかった事実だ。モンスターの力を手に入れた人間は、そのためまた全ての人類や多くの人間はパートナーとなり得るモンスターに出会う。そのせいか、パートナーと出会えない人間は、パートナーを持った人間の多くは捕らえられ収容所に隔離されることとなる。そしてほどなくして、この化け物使いが。あ、痛い。手を離せ。黙れ、この化け物。やめて、その子は僕の大事な友。ふん、手間を取らせやがって。危険分子は。やだよ。抵抗するんじゃない。こんな奴、さっさと殺しちまえばいいのに。僕に。その子を離すんだ。なんだ貴様らは。タクマ、話が通じる相手じゃねえよ。仕方。何をご。上がり、よし。とタクマ、ミノル。俺の情報た。まあ大丈夫。これから引き上げる。お兄ちゃん、また無茶してない？するわけねえだろ。やさ。うちのメス店じゃないの。もういい加減その短気な。こないだ教授にも言われたでしょ。あんまり無茶。終わり。ちょ、お兄ちゃん。ふぅ、すっかり口うるさ。でもここのところ教授ともよく連絡取ってあれこれ相談してるみたいだし。それもゲートは開きっぱなしで、あっちの世界にいる教授ともあっちはあっちで忙しいだろうし。あの、あ、ごめんね、ほっといて。でも、これを見たらわかる。あ、ね、そういうこと。なあカイト、俺にもあの悪いやつを殴らせろよ。ダメだって言ってんだろ。やりすぎたらまたミュウに。お兄ちゃんたちは今までつらかったね。でもこの世界には君だから、気をしっかり強く持って。無理だよパパ。
そうか。なあ、両親。もちろん。でも、僕じゃ。俺たちについてきたら、力の使い方。え？そうすれば、いつか必ず。うん、連れて行って。当たり前だろ。俺たちがいろいろし。よし。今日から。タクマ、行くぞ。そろそろ奴らに気づかれる頃だ。ああ、行こう。なあ、カイト。ん？葵さんが目指した理想の世界、みんなが調和した優しい世界を目指して。言われなくても分かってるっての。あいつはやり方を間違えただけで、目的も考え方も間違っちゃいなかった。俺らなりのやり方で葵の理想を叶えようぜ。うん、